はい、4月22日の月曜日、ちょうど今5時になるところですね。今日の日経平均株価、まあ反発しましたね。まあ、私先週金曜日に売買代金が5兆5000億弱ありまして、しかもプライム市場の銘柄の 94% が下がったということで、とりあえず目先のセーリングクライマックスを迎えた可能性が高いのではないかということで、当面の安値はつけて、今週から、つまりその当時からは来週ということですけど、今週から少し戻りに入るのではないかということを申し上げました。朝方高く始まって、一旦10時頃にですね、マイナスになりかけ、なったんですけれども、そこから一旦戻り、5番また少し下を見に行きましたが、最終的に引けにかけて戻って、370円高、1% 高ということで、なんとかですね、踏ん張ってくれたかなといったところであります。もちろんまだまだ病み上がりという感じで、地政学リスクもですね、イランとイスラエルの関係、お互い、大ごとにしたくないという気持ちは伝わるような、発表が多いわけなんですが、とはいえまだまだ何が起こるかわからないという意味で、結構、断定的なことはとても言えるような状態じゃもちろんないわけなんですけれども、とりあえずですね、75日の移動平均線を、先週大幅に割れているわけなんですが、今日ももちろん割れてるわけですね。しかしながら、今日現在で75日の移動平均線が、37,941 円77銭ということですので、今日の引けが 37,438 円ですから、500円ぐらいまだ75日移動平均線を下回っていると、こういった状態になっています。今週ですね、速やかに75日に戻ってくれるかどうか、そこにちょっと注目をしてみたいと思っています。今日ですね、実を言うと、日経平均確かに戻ったとは言いながらもですね、半導体関連株、いわゆる値傘の株、見事なぐらいに今日は下がっていて、東京エレクトロンが1080円安、アドバンテストが215円安、ディスコが2180円安とかですね、とにかくソフトバンクグループも大きく下げ、とにかく今日は半導体関連株かなり日経平均の、に大きな影響を与える株がかなり大きく下がった割にはですね、370円高したということで、結構、下がっ、日経平均以上にですね、トピックスは 1.38% 戻りましたし、84% の銘柄が、プラスになったということもあってですね、今日ほどの半導体関連株の下げがなければですね、むしろここからそこら辺の銘柄も自立反発をしていくということになれば、75日線ぐらいの戻り、つまりここからあと500円ちょっとの戻りというのは、あっても全然おかしくないかなとは思っております。実際ですね、いわゆる半導体関連と呼ばれている銘柄は、アナリストの平均的な予想をですね、実は大きく上回るところまで、上昇していたんですね。例えばレーザーテックなんかは年初来高値 43,880 円なんですけれども、アナリストの平均的な予想が35,941 円だったわけです。しかしそれを大きく上回って、8000円近く上回っていたわけですが、今日の、レーザーテックは、前場の引けで 34,260 円ということですから、アナリスト平均よりも下回っていると。東京エレクトロンもアナリストの予想平均が 46,19 円、年初来高値が 48,60 円なのに、
まあ、今日の前場3万2170円まで下がっているし、あとまあディスコにしてもソシオネクストにしてもアドバンテストにしてもスクリーンホールディングスにしても全てですね、高値から大きく下落し、かつアナリストの、まあ、コンセンサス平均よりもさらに大きく下押しをしているといった状態になっているわけですね。まあ、そんな中で今週以降この辺の銘柄どんどん、まあ、レーザーテックは決算期が違いますけれども、まあ、ソーシオネクストやらいろいろ決算が出てくるわけで、まあアナリスト平均ぐらいに戻るようなことになれば500円高っていうのは十分あり得る、こっから500円高っていうのは十分あり得るんじゃないかと思いますね。で、特にまあバリュー株、まあ、銀行株とかそういったものについて言うとですね、今日の上げっていうのは結構大きいものがありまして、まあ三菱 UFJ なんかでもですね、かなり今日 3% 上昇して1545円、もちろん高値からはまだまだ下ですけれども、しかしながらトータル的に見ると結構高値水準、三井住友フィナンシャルグループも今日 1.9% の上昇、みずほフィナンシャルなんかも 2.41% の上昇ということなので、結構しっかりした値動きになっているわけですね。したがっていわゆる値傘 の半導体関連銘柄、このあたりがアナリストコンセンサスぐらいまで戻るようなことになれば、まあ75日移動平均線までの戻りというのはですね、まあ十分あり得るのかなというふうに考えております。まあしかしながら、やはりこれだけですね大きく、まあ、値を崩したので、やはり戻り売り圧力も強いと思われますので、日経平均全体としての上値っていうのはやっぱりかなり 重くて、まあ、上値が75日ぐらいで、まあ、抑えられるという形になり、そしてそこからですね、まあ、簡単には上に戻るっていうのは、まあ、難しい状況になっているのかなと、そんなふうに、まあ、思われますね。しかしこのそうは言いながらも、私今日の一日のマーケットを見ていてもですね、電気ガス空運食料品陸運サービス、このあたり全部 2% 以上の上昇になっていて、まあ先週の下げは何だったのかなっていうくらい、まあ割としっかりとした上げを、まあ上げを、まあ、やってる銘柄も大きかったですね、多かったですね。まあ、ですから今週はですね、明日がニデック、明後日がファナックやキャノン、木曜日が信越科学、ディスコ、富士通、キーエンス、そして金曜日がオリエンタルランド、小松、日立、三菱電機、TDK、アドバンテスト、デンソー、村田製作所、アナ、この辺の、まあ、決算発表がありますね。来週も大所の銘柄の決算発表が、まあ、どんどん出てくると、こういうことになっているんで、まあ、この辺の銘柄の、まあ、決算発表でもって、日経平均の EPS がですね、2月の決算銘柄でもってかなり下がっていたものがまた戻ってくるような状況になりますと、まあ、今度はやっと、まあ、少しずつ、まあ、日経平均も、まあ、戻りに入ってくる可能性、まあ、そういうことがあり得ると思いますね。まあ、しかしながら、今為替が154円の70銭ぐらいで動いているわけですけれども、おそらくですね、来期、まあこまあ今、まあ、来期っていうか今期ですね、今期の、まあ、目標について言うと、やはり為替の想定為替レートっていうのはあまりにも今の154円とか150円台以上で、まあ、予想する会社ってのはやっぱり少ないと思われます。そうなってくると決算発表自体、つまり終わった期ですね、この3月決算2023年度、つまり2024年の3月の決算、これは悪くないですけれども、その今期の予想にする際のですね為替レートをやっぱり150円で設定する会社はあまりないと思われます。
まあ、おそらく140円から145円の間ぐらいで想定してくるでしょうから、結果として出てきた決算は、まあ、いいにしても、次の予想というところはですね、まあ、日本企業のよくある形でかなり、まあ、コンサバに予想してくるところが増えるんではないかと思われますね。で、特に今日本株っていうのは海外投資家が、まあ、非常に買い始めているわけですが、実を言うと、もう日本株ってまず買ったことがなかったような海外の投資家が今日本株に注目して買いに来てるわけなんですけれど、そういう投資家たちっていうのは日本の企業の決算発表の特徴といいますかね、まあ、割とこう、固めというか非常に保守的に、まあ、予想するというのを、まあ、あまり慣れてないと。だから素直に、予想を、まあ、見た段階で買ってくるとあまり強気になれないということもあり得るかもしれませんね。で、まあ、日本株の専門のアナリストでもやっぱりその企業決算の、まあ、企業側が出してくる予想が特に、まあ、本決算の直後の最初の、まあ、予想というのは相当コンサバに予想するということは知っていても、それでもやっぱりアナリストってそこからですねものすごく乖離して強気の予想をするっていうことはやっぱりあんまりなくて、でこれが第二四半期の終わり頃になってくるとですね、第一四半期の走りを見てですねアナリストもだんだん強気になっていくってことになるんでしょうけど、まあその辺があるのでなかなかやっぱり、46を通じた、まあ3月決算銘柄で言うと46第一四半期が終わってその走りが月次で結構いいよとかですね、そういったものが見えてこないとなかなか買い上がっていくような感じにならない可能性もちょっと考えておいた方がいいのかなと、まあ、いうふうに思っています。それからやっぱり日米の投資環境で言うとですね、まあ、アメリカ経済が強い強い強いということでずっと言われていて、まあ、今年度のアメリカのですね GDP は 2.7% 伸びるということで、まあ、この間 IMF がですね情報修正して、まあ、日本はですね、まあ、0.1% だけ情報修正で 0.9 ということですが、いずれにしましてもですねアメリカ の GDP はともかくとして株式市場ということからすると今のですねこの金利、このアメリカのこの金利というのを考えてみるとですねもう2年債が 5% に乗っているし、もっと短いところはですね 5% 以上で運用できるわけで、まあノーリスクで 5% で運用できるのにリスクの高い株式に行きますかっていうことになってくると、やっぱアメリカの投資家っていうのは私はまあある意味すごいなと思うんですけれど、自国通貨で 5% が回る、まあ、短期債があるのにですねリスク取って株式買うって言ったらですねよっぽど先高期待がないと買わないんじゃないかなって、これはまあ常識だと思うんですね。まあその点日本はですねいくら金利の先高期待があると言ったってですねそんなもん日本の金利が 5% になるなんてことはちょっと到底考えられないんで、そうするとやっぱり配当利回りとか考えてみてもですね、まあ、株に投資しようという意欲はまあ湧いてくるんだろうと思うんですけれど、ことアメリカに限って言うとなかなかそういうふうにはならない。ですからやっぱりアメリカの市場株式市場でアメリカが引っ張って、日本の株高になるというシナリオはですねもう明らかに描きにくくなったなというふうに思いますね。まあ、特にパウエル議長の推薦だってのカナダ中央銀行の総裁とのまあディスカッションのところで彼が語ったところっていうのは3月に語ったバンピーな道を行きながらもまあインフレ率は下がっていくって言った話とはもう全く真逆の話になっていて、でそれこそニューヨーク連銀のウィリアムズ総裁はですね次の金利の、まあ、動かす場合にですね利下げじゃなくて利上げになる可能性だって、まあ、
高い確率ではないまでもそういう可能性もあり得るぐらいの、まあ、経済の強さだっていうようなことを話してわけしてるわけですよね。まあですからパウエル議長、次のですね FOMC で何を喋るのか、まあ次の FOMC でですね、まあもちろん利下げはもちろんないにしても、利上げをすると次にするってことはないまでも、パウエル議長が何を喋るかっていうことからするとですね、到底金利が早い時期に下がっていくっていう可能性っていうのは非常に厳しくもなっていると思うんですね。そうなってくるとしばらくアメリカの株式市場にはちょっとやっぱり上昇期待っていうのはあまり持てない。ですから日本の株式市場っていうのはやっぱり独自でしっかり上がっていくような、まあそういう材料が欲しいといったところになるかと思います。まあそういう意味からするとやはり6月になってですね、実際のお給料がですね、まあ、現実として上がったなと。そして、定額減税もあって、まあ、手取りが結構増えたなと、消費欲が湧くなと、こういうことにならない限りですね、そうそう簡単ではないかなという気はします。まあ、一方で今日空運株が結構強かったんですけど、驚いたのはですね、この円安なのに、ゴールデンウィーク中のですね、国際便のですね予約が極めて順調だという話なんですね。ですからやっぱりまあもちろん持ってる人は持ってるということなんでしょうが、決して、悪くない。まあ要するに国際線の、まあ日本人は海外からインバウンドで来ることは積極的であっても、この円安だと日本人が海外に行くのはまあ極めて厳しい。これはまあ常識的ですよね。しかし意外に国際便もですね順調であるというところあたりを見ていると、まあ、誰もが行けるわけじゃないにしても、それなりにやっぱりコロナ明けで海外旅行なかなか今までできなかったんで、まあ高いのは分かってるんだけどやってみようっていう人もやっぱ出てきているっていう意味でですね、まあ日本人の消費もですね、まあこのところずっと悪い悪いと言われてはいるけれども、まあゴールデンウィークのまあ旅行の状況、そして6月以降のまあ給料の明細がはっきり見えて、定額減税が見えてくると、こういった形になった時に日本の消費が上向いてきて、そして実質賃金がプラスに転換すると、そういうことになればですね、まあアメリカ株に関わらずですね、まあ日本株の上昇というところになっていく可能性は十分にあるのかなという感じはいたします。したがって、まあ、6月を見た頃から日本株は再度大きな上昇トレンドっていうところに入っていくんでしょうけれども、その前は、まあ、なかなかちょっとやっぱり一気に上がる可能性っていうのは低いと。しかしながらところ、まあ、先週の1300円安というところで、一旦の当面の底はつけて、まあ、戻り基調になっているというふうに、まあ、考えていいのかなと。今の段階では、まあ、そんなふうに考えております。KIS というですね、オンラインによる投資のサロンの、まあ、メンバーとして私はアドバイザーをやっているわけですが、マーケットが1日終わった後の解説を私やっていたりとかですね、朝一番にですね、マーケットの状況と短期で勝負できる銘柄の、まあ、解説をやったりですね、投資の基本的なことを学べるコンテンツがずらりと並んでいたりとかですね、月額1万1000円ではいいサービスをですね、やっているというふうに私はそう、まあ、思っていますが、気に入っていただいたらですね、KIS のサロンの会員になっていただいたらどうかな、まあ、こんなふうにも考えていますので、皆様ぜひこちらの方もご利用いただければ嬉しく思います。